皆さんこんにちは。本日のマッチはアルモルフィーダ対アルティプラーノブナ、ブルクスタディオンよりお届けしてまいります。この選手は今とてもコンディションがいいと監督もコメントしていた通り、最近は著しく成長している様子が北澤さん、我々にも分かりますよね。そうですね、ここから数試合で間違いなく伸びる選手だと思いますね。監督はそのチャンスを見極めて、はい、しっかり潰さないようにしてあげることがとても大切ですよね。そうですね。ラインナップです。勝者はどちらなのか。あと少しで試合が始まります。今前半キックオフです。アルモルフィーダ対アルティプラーノブナ、解説北澤さん、実況はジョン・カビラ、お届けしてまいります。北澤さん、よろしくお願いします。どうもこんにちは、よろしくお願いします。細かくパスをつないで攻め込んでいきます。アルティプラーノブナ、ここまでリーグ総得点が一番多いチームというデータが出ています。アブドゥル・カレーム、アルティプラーノブナ、昨シーズンのマッチではホーム戦、アウェー戦ともに勝利し強さを見せつけました。アルワズイズ、アルモルフィーダ、北澤さん、先日の試合では監督の采配が非常に評判良かったですね。そうですね、後半あそこでボランチの枚数を増やしたことによって、それまで突破されていた中央を固めることができましたよね。それ以降は中盤が安定したので落ち着いて試合ができましたよね。シュート、ゴールキックとなります。ここは競り勝ちます。もう一つ前に行きたい。ここは競り勝ちます。これはファールを取られました。前半最初のコーナーキック、頭で来た、来た先制。さあまずは先制。コーナーから頭でしっかり決めました。焦らずにね、落ち着いたヘディングシュートで見事なゴールだったと思いますよ。
さあアルティプラーノブナ、この時間に先制に成功です。いや、目が覚める一発になりましたよね。これでさらに主導権が握りやすくなりましたしね。このまま流れに乗ればいいですけどもね。しかしいい時間帯ですよね。相手の出方がどう来るか注目ですね。パスでつないで攻め込んでいきます。アルモルフィーナ、サイドへ、チャンスだ。三村、左から上がっていきます。アルティプラーノブナ、この早い段階で点が入ったことについてどうご覧になっていますか？リズムが出てきてますよね。サイドのスペースを使います。来たぞ。あそこまでゴール前に人が集まってしまうとシュートコースがなくなってしまいますよね。チャレンジはしません。後ろに流す。スルーパスを出す。シュート、意表をつくシュートです。少しループ気味で狙ったんじゃないでしょうかね。今のアルモルフィーダ、今のカウンターは危なかったですよね。こんなチームが相手の時は攻めている時こそ危険なエリアをケアすることが必要ですよね。ただ攻撃をやりきってしまうクオリティはさらに求められるでしょうね。リゲイラ、前回の試合ではチームのリードを決めるゴールのアシストを記録しています。チャンスだ。玉川、ロングフィードで狙う。リード変えますよ。いい展開ですね。危ないシーンでしたがここはクリアの対応。瀬川、吉川、スルーパスを出す。止めた。おっと、ルーズボール。来た、追加点。追加点決めます。これで2点差。美しいパスワークからのゴールでした。これだけの連携プレーっていうのはチーム全員が意識してないとなかなかできないんですよね。見事な崩し方ですよね。さあアルティプラーノブナ、さらに1点を追加し2対0としています。ブナンとしてはここからさらに自分たちのサッカーがしやすくなりますよね。2点リードは精神的に大きいですからね。ゲームの主導権を握る上でも状況としては非常にいいですよね。柔らかいボール、ここで収まる。ディフェンスの看板のプレーにしっかりつけ込む、いいシュートでした。積極的に前からプレスをかけていったことによってこういったチャンスが生まれてくるんですよね、うん、はい、攻撃を生むための守備っていうのができてますよね。なるほど。アルモルフィーダ、なんとか今のシーンしのぎましたね。自分たちが攻めあぐねてるということは相手はカウンターの準備をしていると思った方がいいでしょうね。そういう意味では嫌な時間帯や局面ではボールを失わないことが大切ですよね。カットです。玉川、裏を狙っていきます。シュートもあります。チャンス。フィゲイラ、緩いボール、シュート。低く丁寧に打ち込んできました。先制点はコーナーキックからでした。チャンスですね。セットプレー得意ですからね。
イレクト、いや追加点、アルティプラーノブナン立て続けにゴールを決めてきます。今シーズンの3ゴール目となります。さあアルティプラーノブナン現在3対0と相手を多く突き放すリードをしています。ブナンとしては立て続けですからね、乗ってきてると言えるんじゃないでしょうかね。柳自分で行く、さあ打つか、仕掛けるタイミングを図る、フィゲイラ、さあつながるか、裏へ届くか、抜けてくる、右サイドを上がっていきます。クロスを上げる、よくカバーしましたよ。うまいですね。フィゲイラ縦にボールを入れます。ここは競り勝ちます。ボールを受けて、さあカウンターのチャンスになります。入りましたよ。コース空いた、シュート、追加点、アルティプラーノブナン立て続けに得点が決まります。もうここしかないというコースをきっちり決めてきます。コースを狙って振り抜いていった感じですよね。気持ちで打ち込んでいったシュートに見えましたね。これはさあアルティプラーノブナン圧倒的な強さを見せています。ブナンとしてはこう立て続けですと勢いがありますよね。相手チームメンタル面でダメージ食らったんじゃないでしょうかね。大きくサイドチェンジ、ここは競り勝ちます。スルーパスを出す、いいボール入りますよ。おいい形ですよ。ここは競り勝ちます。届くか、このボール一気に前線へ、アーチのようなパス、どうだ、シュート来た、素晴らしいプレーでしたよね。連続ゴール、アルティプラーノブナン。ただ今の得点いかがご覧になりますか。そうですね、しっかり合わせたいいボレーシュートでしたね。今日2点目のゴールです。さあアルティプラーノブナ、ゲームの主導権を完全に手中に収めています。いや、こうやって追加点が決まることは全体的にチームが乗ってきていると言ってもいいんじゃないでしょうかね。非常に意味のあるゴールと言えるんじゃないでしょうかね。アブドゥルカレーム、フィゲイラ、ここは競り勝ちます。前線にボールを送ります。裏のスペースを狙う、フィゲイラ。前半終了です。15分間のブレイクの後、セカンドハーフに入ってまいります。圧倒して前半を終えます。アルティプラーノブナ大きくリードして前半を終えています。相手に得点を与えなかったというところも評価できますよね、うん、はい、内容も悪くないですし本当に素晴らしいですよね。大量リードで後半を迎えます。さあ後半スタートです。
このボールに触ります。さあ繋がるか。アルティプラーノブナ、この5試合いずれも失点が少なくディフェンスが好調なイメージで今日この試合を迎えています。アルモルフィーダ、ここで選手を変えるようです。いけるか。まだありますね、チャンス。一旦クリアで落ち着かせます。ボール向かってきますよ。自分で持っていくか。ここで受ける、来た、自分で行く、シュート、ルージュボール、打ってった、バーに当たる、お、決まった、追加点。アルティプラーノブナン、さらに突き放します。こぼれ球に反応しきっちり詰めていきました。いや、ポジショニングセンスが光りましたよね。セカンドボールをしっかり予想できてましたからね。自分が今いる位置が把握できてないとここまで落ち着いて流し込めませんからね。見事ですね。今日2点目です。アブドゥルカレーム、さあ左サイドへ、いいボールだ、いい展開ですね。丁寧に足元を使う、抜けてくる、ここで丁寧にコントロール、前線へ大きなフィードです。上げる、ボールが迫る、切り込むか、シュート、しのぐ、残ってまだボールを追います。これを読んでいた。固いディフェンス、二村、ここは競り勝ちます。瀬川、素早いパスで攻め上がっていきます。普段としてはもう1点取るぞっていうムードをね、どれだけこうチーム内で声を掛け合っているか、この辺がポイントでしょうね。右サイド上がっていきます。バーディー上げる、ディフェンダー集中力いいですよ。アルモルフィーダとしては先ほどから守備をする際は中央に人数が集まってますよね。確かにそうですね。北澤さん、この意図は何でしょうか。相手の攻撃パターンをクロスに絞らせることで守備のコントロールをしてるんでしょうね、はい、中の人数を増やすことでクロスの対策をしてますよね、なるほど、守備も中央に固まるので、はい、スタミナ消耗も抑えられる、比較的守りやすい形で言いますよね。クリア、このピンチをなんとか出します。一旦前を取る、上げてくる、来た、頭、来た、守護神が弾く、いやー、追加点。アルティプラーノブナン、容赦ない一発。一度キーパーが触れたボールをゴールに押し込みました。まさにポジショニングセンスが光ったゴールですよね。しっかりと次のプレーを予測しているので反応ができるんですよね。見事ですね。今日もハットトリックです。勢いが止まらない。アルアズィズ、裏を狙っていきます。ふわっとしたボール、お、いい形ですよ。どうだ、ヘディング、追加点。アルティプラーノブナン、さらにさらに点差を離していきます。クロスボールに頭で反応、いいシュートでしたね。焦らず落ち着いてしっかり頭で決めてきましたからね。今日2点目のゴールです。ブナンとしては立て続けですからね、持ってきてると言えるんじゃないでしょうかね。この柔らかいパス、シュート、
決まった、追加点。アルティプラーノブナン大量リード。ここは相手のマークをうまく外して落ち着いて決めました。このゴール北澤さんはどうご覧になりますか。いや、パスの受け方、もらう位置、タイミング、シュート、今のはどれを取っても申し分ないですよね。相手キーパーの位置をしっかり把握して落ち着いて流し込んだ、いいゴールだったんじゃないでしょうかね。今日2点目です。普段としてはこう立て続けですと勢いがありますよね。相手チームメンタル面でダメージ食らったんじゃないでしょうかね。ここで前を向けるか、玉川、スペースへ出す、フリーだ、抜けてくる、上げてくる、どうだ、来た、追加点。アルティプラーノブナン今日は止まりません。クロスは頭で流し込んだ、焦らずにね、落ち着いたヘディングシュートで見事なゴールだったと思いますよ。当然ハットトリックということになります。いや、こうやって追加点が決まることは全体的にチームが乗ってきていると言ってもいいんじゃないでしょうかね。非常に意味のあるゴールと言えるんじゃないでしょうかね。マンスル、大きく前線へ、流れを止めます、長いフィード前線へ、玉川抜いた、来ましたよ。さあゴールに向かっていく、いやー、追加点。アルティプラーノブナン、どこまで点差を広げるんでしょうか。北澤さん、これ直前のドリブル素晴らしいものがありましたね。突破して自分が打ちやすい形に持っていく、はい、これができればゴールの確率も上がってきますからね。そうですね、基本的なことですけども、これができるっていうのはすごいですよね。素晴らしいハットトリックです。普段としては立て続けですからね、持ってきてると言えるんじゃないでしょうかね。ああ、こぼれてる。スルーパス、マンスル、前線が長いボール。後半ももう3分の2が経過しています。ロングフィードで狙う、裏へ落とした、このループシュートはどうだ、セーナー、これはよく止めました。奪った後に早いですよね、ゴールまでの仕掛けが。相手の早いカウンター、これをなんとかしのぎました。いい攻撃をしていても相手チームは奪ってからのシュートまでの速さを持ってますからね。常にリスクマネジメントを頭に入れといた方がいいですよね。おー、頭が来た、これは枠を超えます。アルティプラーノブナン、決定的なチャンスを収めることができませんでした。ですよ、ミドル、ポストの跳ね返りは、アルティプラーノブナン、ここでファウルがありました。
方を走らせる。シュート、ゲット、アルモルフィーダー一本抜け出してパスを受けてのゴール、見事なタイミングでした。タイミングバッチリでしたよね。これはバセルノってシンプルに見えますけども非常に難しいんですよね。このポイントしかないですからね。非常に素晴らしいゴールになりましたよね。今シーズン初ゴール。さあアルモルフィーダ、チームとしての意地を見せます。柳、スルーパスを出す。縦を使います。裏へのスルーパス、いい展開ですね。玉川、アーチのようなパス、裏へ抜けた。ヘディング、追加点。アルティプラーノブナン全く手を緩めません。冷静にヘッドで、それもダイブで決めました。頭から飛び込んでね、簡単ではないシュートだと思うんですけどもね、しっかり決めてきましたね。これで今日4本目です。アルアズイズ、ここでファールをもらいます。アルモルフィーダ、走らせる、いいボールですね。タイミング合いませんでしたね。上げてくる、縦に仕掛けます。いや、いいボールだ。右サイド上がっていきます。ワンツー抜け出すか。うまいですね。足元大事に行きます。インターセプト、上げる。ここには誰もいませんでした。吉川、最終ラインまでボールを下げる。アルティプラーノブナ、落ち着いて時間を使います。ロングフィードで狙う、浮かせたボール、ここは要注意ですよ。長いボールを送ります。上げる、絶好の位置、来た、追加点。アルティプラーノブナン、どこまで点差を広げるんでしょうか。今のシュート前のワンタッチ、あれで勝負あったという感じでしたよね。そうですね、シュートからゴールまでしっかりイメージした状態でトラップできていたことが、このゴールにつながったと思いますね。なるほど、監督の采配見事的中という感じでしょうか。投入直後のゴールです。いや、この采配は大当たりでしたよね、はい、監督の期待にしっかり応えてきましたよね。そうですね、いや、こうやって追加点が決まることは全体的にチームが乗ってきていると言ってもいいんじゃないでしょうかね。非常に意味のあるゴールと言えるんじゃないでしょうかね。裏のスペースへ抜けた、抜けてくる、スペース出ましたね。ここはキーパー処理しました。上です、アルティプラーノブナン、見事白星を挙げました。さて北澤さん、
試合をご覧になってのコメントをお願いします。普段としては攻撃的で非常に迫力がありましたね。素晴らしいシュートシーンも見れましたしね。はい、ありがとうございます。そろそろ放送時間もなくなってきました。解説は北澤剛さんでお送りいたしました。北澤さん、今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。アルティプラーノ武南、見事勝ち点3をものにしています。Thank you.